こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。3月30日、鹿児島県屋久島沖で警戒活動中の護衛艦しまかせが、中国船籍漁船が衝突した。結果から言うと、左舷の一部が損傷した。隊員は無事とのこと。これを受けて、佐世保基地に戻る予定です。屋久島650キロ公海上での事故には何やら、意図的な動きがあるような。こんな世界の状況下でも仕掛けてくる可能性は、十分にあるということです。しかし、ここで問題が出てきた。わかるはずのない情報が、山本防衛副大臣によって、ツイッターからツイートされた。ガス田の北西約52海里、中国艦艇、ジャンダオを通じ、中国語で被害状況を確認など、これはあってはならない。防衛副大臣としては失格と言われても仕方のないこと。自ら漏らすことは絶対にあってはならない。これが自衛官ならどうなっていただろうか。大騒ぎになる話だ。現代での情報漏洩はあってはならない状況だ。これから護衛艦伊豆、物回収が行われるが、情報漏洩がないようにしておくべき。F-35B 戦闘機も艦載されるが、また、この時の情報も今後漏れてはいけないだろう。なぜ？さて、護衛艦伊豆物話に触れたが、回収が行われることに注目してみよう。2020年に、まず、1回目の航空母艦化改修工事への着手が予定されているのが、現在の海上自衛隊の艦艇の中で、最大の大きさを誇る。ヘリコプター搭載型護衛艦の、いずも、である。護衛艦、いずも、への改修工事は、大きく2度に分割して、行われるとされており、最終的には2025年での完了が見込まれるが、同型艦で2番艦加賀の方が先に全ての改修を終える予定だ。つまり戦後初の航空母艦の座につくのは護衛艦加賀であり、この改修工事完了は2022年中になると予想されているものの、その時期には艦載機である F-35B 戦闘機の準備は終了していない。よって護衛艦加賀は改修工事の完了後も従来同様にヘリコプター搭載型護衛艦としての運用が継続されるのだと思われるが、そもそも日本政府は F-35B 戦闘機の常時艦載は行わないと発表している。この見解が2025年の護衛艦いずもの改修工事完了までにどのようになるのかは、今後の F-35B そのものの調達と搭乗員の育成という運用方法の確立と同時に注目すべき点だろう。個人的には現在の政府が言うように F-35B 戦闘機の常時艦載機化を実施しないという方向性は
明らかに現実的にはありえないのではないかと思わざるを得ない。なぜならば、短距離離陸、垂直着陸での運用とはいえ、戦後初の航空母艦として、それを戦力化するには、F-35B 戦闘機を運用する適切な練り度の維持、継続が必須であり、したがって、常時艦載化しかないと感じるためだ。このあたりの事情は護衛艦、出雲、加賀、が建造される時点から、その外観をして、反対派からは航空母艦となることを非難され、それに対し、政府はヘリコプター搭載型の護衛艦だと強弁してきた。経緯がある。海上自衛隊では、護衛艦、出雲、加賀での F-35B 戦闘機の運用に、先駆けて強襲揚陸艦ワスプを視察。そのノウハウを活用する模様だが、アメリカもこれらの艦で、新たな取り組みをしている。これは、ワスプ級やアメリカ級の強襲揚陸艦に F-35B 戦闘機を最大で、約20機前後艦載して、他国でいうところの軽空母的な運用も担わせ、大型の原子力空母を派遣するほどではない事案への対処を想定しているようだ。ただし、こうした強襲揚陸艦での F-35B 戦闘機の20機前後という数は、他の航空機や揚陸部隊に必要な装備積載などの制約上、その艦の大きさや排水量からすれば、非常に効率は低いと感じられる。現状の排水量10万トンを凌駕するような大型の原子力空母の運用は、当のアメリカ海軍でも今後は見直す方向性であるとも報じられ、一説によれば、それは排水量で5から6万トンほどの中規模なものとなるとも示唆されている。これは、すでに敵側の対艦巡航ミサイルの射程が伸びてきており、大型の航空母艦、航空母艦が行動可能な領域が大幅に狭まって、来ていることから、そのあり方を根本的に見直そうとする動きだと思われる。そうした中で、護衛艦、出雲、加賀には、どのくらいの F-35B 戦闘機の艦載が想定されているかといえば、最大でも6機前後ではないかと見られており、航空母艦を名乗るには少なすぎるとも言えそうだ。護衛艦、出雲、加賀は、全長が248メートル、全幅が38メートル、基準排水量19500トンと海上自衛隊の艦艇では、最大とはいえ、ヘリコプターの最大搭載数でも、14機と、決して多くはない。こうしたことを総合的に勘案してみると、航空母艦化とは言うものの、護衛艦、出雲、加賀は、さらに次の大型化された艦を建造するための、テストケースとして改修を受けるのではないだろうか。護衛艦、出雲、加賀は、前級である日向、型に比べると、ヘリコプターの最大搭載数で3機を増加させており、対戦勝海洋のヘリコプターの運用を目的に、
その運用機能を高めた護衛艦である。このヘリコプターによる対潜哨戒機能も、広い領海を有する日本においては必須の要素であり、護衛艦、出雲、加賀、が、ここから完全に外れるとするならば、これを埋める必要も生じるだろう。また、仮に護衛艦、出雲、加賀、が、F-35B 戦闘機の常時艦載を、実施する場合には、他のイージス護衛艦による艦隊防空も同時に、強化しなければ、それを戦力とすることにはならない。そう考えると、今後必要となってくるのは、艦隊防空用の迎撃ミサイルの配備や、敵の動きを察知して、先手を打つための早期警戒機を艦載するか、どうかなど、まだまだ課題は多いと思われる。しかし、例によって、当の日本の方が、航空母艦化と言いながら実用化ま、での、長い道のりに苦慮する反面、中国や韓国のメディアなどでは、太平洋戦争時にも航空母艦を、多数運用した国として、危機感を煽っている。日本でも、一部には、かつて航空母艦を運用した経験を持つとの、言説もあるようだが、現在のように、対艦ミサイルの脅威から、時間を守りつつ、艦載機の攻撃力を保持する運用は、決して容易ではないだろう。